はい、こんばんは、ヒューです。では、関係ない話をしながらゴーストリコンブレイクポイント、やっていきたいと思います。ヘイスリー。ヘイスリー。30分経ったら教えて。はい、30分からカウントダウンします。はい。それではですね、今回のお話は、映画キャッツ、見てきまして、そちらの、お話をさせていただきたいと思います。はい。まずはどういうふうなあれで、お話をしていこうかなと、ちょっといろいろ迷っておりますが、そうですね。一応、そうだな。僕、個人的に、まあ、結論から、言うと、本当にありがとう。本当にあの映画、作ってくれてありがとうという、マジで心から感謝してる感じでございます。すなわちですね、僕は、非常に大満足だし、非常に、楽しめたし、最高でしたね。ある意味、変な話、まあ、なんていうのかな、比べるか、他の映画と比べるものじゃないんですけど、僕の中ではね、僕の中ではっていうか、まあみんなそうだろうな。っていうか、なんていうかな。まず、とりあえず、前提条件としてですね、まあ前提条件というか、世界的に超今、批判、酷評じゃん。世界的に超酷評じゃん、キャッツ。で、レビューとか見てもなんか、まあ、まずその日本公開に先駆けて、こう、アメリカ公開、当然、アメリカ、イギリスとかの公開があって、それでもそこでまず超酷評だが、なんかこう、とんでもないような酷評がされてるじゃん。ね、で、それを、その酷評の嵐で、まあ、それ、どうだろうと思って見に行った、こう、日本で公開されてから見に行った人も、まあまあ、酷評じゃん。まあ、中にはね、面白かったって、とかね、言われてるほど、こう、悪くはなかったっていう人も、おります。そうなんつうの？そこまで酷評なんだから見に、どんなものかと思って見に行って、ダメだったっていう人と、まあ、そこまで悪くはなかったという人とっていう、お話、ほとんど。まあ、最高だったっていう人も、なんか星5個はつけてないみたいな感じ？なんか5、なんかあるじゃん。レビューサイトとかのレビューとかで、5点満点中5点はつけてない感じのやつとかありますでしょ？という感じの、作品であることをまず、皆さんにお伝えをしたい。その上で、その酷評の嵐、めっちゃ、まあ、俺、そのキャッツ見るまで、ね、その、なんていうの？まずそのめっちゃ酷評されてることはね、知らなかったんだけどね。ダメな作品っていう、ダメな作品って言い方おかしいな。そういうなんかこう、悪口書かれてる作品だってことを知らずにいて、っていうか、なんだっけな。まあ、映画ちょいちょい見てるじゃない。もうそれこそジョーカーとかも見てるときに予告編とかで出てくるでしょ。あの時点で、もう、パッと見た時点で、キャッツ、劇場に見に行くことはですね、もう心に決めていたので それからその、なんていうかな、変な感じで予備知識とかを入れずに見に行ってますし、その酷評ってことを知らずに見に行ってます。で、見終えた瞬間、もう感謝、心から感謝かなというふうなやつですね。で、いった点が良かったかとか、そういったことを別として、なんか、まず前提というか、その、
言っときますとですね、一応、まあ、ミュージカルのね、映画化ですよ。割とこう、最近、まあ、ちょいちょい、よくあるちょいちょいあるミュージカルの映画化ということでですね。まあ、流行りというか、ミュージカルの映画化で結構ね、いろいろいい感じでお金がこの入ってますからね、その流れでこう作った、作品でございましょう。僕、そのだから、もともとミュージカルの、を原作とした映画でございます。で、もう見終わった瞬間に僕はもうね、作ってくれた監督、作ってくれた制作会社、スタッフの方、キャストの方、皆さんに超感謝です。あのね、まずその言うとですね、まあ、わかんない、俺が特殊なのかもしれない。というのはですね、まず俺、あれです。ブロードウェイありますでしょ？ブロードウェイっていうかどうかわかんないですけど、あれですよ。スパイダーマンというか、あれかな、バードマンとかで出てきたとか、そんなこ、あれはいらないか、そんな、X9 はいらないか。あれです。タイムズスクエア、タイムズスクエアで合ってるか、タイムズスクエアの周りの、タイムズスクエアで合ってるか、俺。なんか一瞬、もしかして、とんでもない勘違いをしてるかもしれないけど、の、近くというか、周りにあるあのブロードウェイでございますよ。ニューヨークの、こう、ミュージカルの、まあ、本場ブロードウェイで、キャッツ、見たことあるんです。ちっちゃい頃ね、ちっちゃい頃にキャッツを見たことあるんですよ、ブロードウェイで。で、まだその英語もそんなにこうわからない、理解できない頃にこう、ミュージカルのキャッツ見て、内容がさっぱりわからんかっただって英語わかんないんだもん。めっちゃブロードウェイでミュージカルを見たっていう、すごいなんか、宝物のような経験があるにもかかわらず、映画、そのミュージカルの内容が全然わかんないっていう、わかんなかったっていう、まあそれはそう、今でも、まあ今だったら、でも歌でしょ、歌でこう英語の歌で、一回だけそのだから何度も聞けば、まあそれは今だったらね、理解できるけど、英語の歌を全然その英語があまりこうわからないときに、歌でこう構成された英語の、舞台なミュージカルで見て、何もわかるわけはないんですよただ自分の中にその経験だけはすごいあって、もっともったいない経験したなっていうか、そのやむしょうがないんだけど、もちろんやむを得ないんだけど、そのやつ何度かこう経験として消化させたい、すなわちストーリーを知りたい、どんな映画だったのか、どんな映画じゃない、どんなミュージカルだったのかっていうことを、確認したいわけですよ。僕はもう喉から手が出るほどね。まあストーリーもそうだし、まあくるみ割り人形とかはね、そんなに難しい、ストーリーでもないし、いろいろこうなんか分からなくてもみたいなところはあるんで別にいいんですけど、そうや、くるみ割り人形も酷評だったね。なんか結局そのミュージカルが原作、まあ、日本でいうと、アニメ原作の映画とかが酷評されるのと同じような感じかな。まあでもね、僕的にはそういった経験があって、そのストーリーが全く分かんなくてすごい悔しい思いというか、その当時は別としてね、今こう
大人になりにか、従ってブロードウェイでミュージカル見たなんて結構な自慢じゃん本当はね、本来ならば。けどストーリーが全く分かんないから全然自慢できないわけよ。まあ、自慢したくてこう見に行ったとか、そういったあれじゃないんですけど、自慢がしたいわけじゃないんですけど、まあでもね、経験上、その経験上というか経験をしたっていうね、やつをこうなんとか、形にしたいわけですよ。という立場から、映画を見に行って、めっちゃ良かった。まあもちろんね、なんかこう、もともと、その、あの映画の、メインの曲のメモリーとかはね、あの歌がこうもともとヒットしてますので、あのプラス、まあ、そういったあれで俺見たことあるやつなんで、まあ、記憶の中でね、歌はなんとなくねこう覚えてるもんだなっていうあれもあるし、まあ、だから聞いたことがあるとかいうレベルとか、まあ、それは当然なんだけど聞いたことあるから、どれも歌は、覚えてますし、で当然、字幕版で見に行ったんですけども、それが非常に良かったね。なんていうかな、歌にもちゃんと字幕出てるから、まあ、当然歌しかなくて、セリフらしいセリフってのはあんまないんだけど、歌に字幕ついてますんで、英語のミュージカルというこのいわゆる元のね、雰囲気というかあれを壊さずに、細かいところまでストーリーがわかる、これはね、非常に僕にとってはプラスだったなと。だから普段だから舞台でミュージカル、まあ結構ね、結構というかまあ、ミュージカルを見る見たい、実際に舞台とかでミュージカルを見ることってこのまあいっぱいは見てないですけどもゼロではないので。何度かそういったある、見てますし、で、まあ、演劇とかもね、何度か見に行ってるので、で、まあ、そういった中で、こう、例えば英語の劇は、まあ、ちっちゃい頃しか見てないけどもね、で、ストーリーが、こう、分かりづらい、っていう経験とかもありますんで、そういった中ではね、そういったものに、こう、字幕がついて、見れる、それだけでもね、だいぶもう、いわゆる脳内の補完的な意味でもね非常にプラスですし、あとなんていうかな、その映画ならではのその背景、なんていうかな、いわゆる周りのね、風景が特にキャッツなんか舞台がロンドンでしょ。でロンドンのその、裏の、路地もそうですし、まあメインのね、ロンドンの建物とかも出てきますよ。そういったもの、そういえば前なんかロンドンのが舞台の映画とかなんかこうそろそろいっぱい出てくるんじゃないか、流行るんじゃないかって話したけど、実際そうなってきたなという感じがしますけど、まあそれはいいんですわ、そんなあれはいいんですけども、それがきちんと描かれてること、これだからね、本当のミュージカルとかね舞台とかだとね、きっと特にキャッツに関しては、まあブロードウェイのあれが多分メインだと思うのね。だから映画のセット、映画じゃないとミュージカルのセットっていうのがどういう風な感じに、だったかって、まあそんなこと細かには覚えてないけども、その舞台がロンドンってことを俺知るまでは多分あれね、あれニューヨークの話だと思ってたんで、それはこの、まあブロードウェイが思っているか、多分ミュージカルのあれでやってるのって多分、ブロードウェイか劇団四季かな、ございましょ。したらまあブロードウェイのやつだと思うから、まあ舞台がこうニューヨークだと思ってしまう。
ていうのは、まあ、変な話ね、無理からぬことだと思うんだけどもっていう感じで、ブロードウェイと、まあ、要するにだから、まあ、ブロードウェイ自体にも、まあ、路地とかこうあったりするから、そういったね、お話だと思ってたんです。舞台がこうニューヨークの、まあ、なんならば、マンハッタンとか、まあ、もしかしたらそれこそそのブロードウェイの、お話だと思ったんです。でも実際は違うのね。実際はロンドンが舞台で、だからなんでロンドンが舞台のやつをわざわざニューヨークでやるのかなっていう感じもちょっとなくはないけども、まあ原作はそうだからしょうがないって言えばしょうがないんでいいんですけどっていう感じなんね。で、そのいわゆる風景とか、その舞台とかそういったものが、まあすごく綺麗にわかるわけでございましょう。映画としてこうなってるわけで、まあ細かい舞台、そのなんかそのなんつうの、大きなそのロンドンという街だけじゃなくて、ちょっとした路地の感じ、いろんな雰囲気とか、なんだ建物の中の、風景とかそういった背景っていうのが、映画だから分かりやすくなってる。それも非常に良、かったと。なんでまあまあとりあえずその僕からすればいろんなね、キャッツっていう見たはずのものなのに全然この覚えていないっていうものに対して情報の保管が半端なくて、これにこう感謝極まりないわけでございますよ。非常にこう良かったなっていう感じの、あれでして、俺は非常にこう楽しめたし、普段あんまりパンフレットとかって買わないんだけど、今回パンフレット買いましたね。そのレベル、前に買ったのは、アベンジャーズインフィニティウォーかなと、あれも買ったか、デッドプール2で、エンドゲームの時はね、まあ、買おうとは思ったけど、売り切れたんですよ。公開から、一応、多分3日目くらいかなとかに見に行ったんですけど、売り切れたんですよ。で、買えなかったんですけど、まあ、エンドゲームも、まあ、売り切れてなければ買ったかなという気がしますけどね。まあ、そんな、感じでございます。パンフレット買うレベルって結構でしょ？まあ、普段そんなにこうパンフレット買わない人間が、パンフレット買うレベルって相当でしょ。では、キャッツという映画は、まあ、いろんな酷評がこうめっちゃある中、おすすめか否かというお話ですけども、これは難しいんだよな。まあ俺は非常に面白かった。で、俺は多分ね、そうじゃなくても多分、あ、すげえいい映画だなっていうふうに、思うと思うし、そうだね、結構、まあ、いろんな、あれ、中でたまに言われてるのか、たまにっていうか言われてる中では、ミュージカルを見た人と見てない人では、多分感想に差があると。その元のやつを知ってるか知らないかでは、俺なんかは逆にその先にこうミュージカルを見て知らなかったことが多くて、そのやの情報の保管のたとしても非常に良かったし、で、っていうのは まずありはするし、まあ作品としても俺は楽しめたんだけども、なんかね、いわゆる酷評の、感想の、まあ、まあ、一番多いのかな、一番多いのは、いわゆるミュージカルの感じの、映画化なんでございますよ。で、ミュージカルといえばね、皆さんご存知、みんなこう猫のような、コスプレみたいな感じの
まあ、要は猫なんだけど、登場人物はみんな猫なんだけど、猫で、その、まあ、擬人化した猫が、登場人物なんね。それはみんなご存知だと思うんだけども、キャッツのね、あの感じ。で、だから、そのミュージカル版のその、雰囲気というか、をそのままに、擬人化した猫、結構 CG とかをいろいろ駆使して、擬人化した感じの猫が、出てくると。まあ、というか、むしろそればっかり、ということで、その、なんていうのかな、擬人化した猫というの、がまず、受け入れるのに結構、時間がかかると。俺なんかまあわかんないけど、いろんな段階で言ってみて、そんなにそんなに抵抗あるもんか。そんなにこう擬人化した猫っていうのに抵抗あるものかな。まずそのえ、俺は全然なかったんだけどね。俺は擬人化したなんか変な話さ、まあもともとキャッツっていうのはもうなんかあれする必要ないじゃん。なんていうのかな、もうみんな知ってるでしょ。みんなこうなんかキャッツっていうなんかミュージカルとかを知ってるわけじゃん。そこにこうだからなんていうの、そういうなんかな、擬人化した猫のお話だってことはみんな知ってると思うわけでございますよ。でそこになんかいまさら抵抗とかってなくないっていう変な話。今更それ言うかっていうあれもあるし、で、なんていうのかな、猫、で、もう今こう、こんだけ、キャッツ以外でも、だからキャッツが多分もしかしたらね、擬人化っていうそのミュージカルのやつ、擬人化の結構、あの走りかもしれない、相当走りかもしれない、元祖擬人化、まあ元祖擬人化は言い過ぎかもしれないけど、まあ言い過ぎでもないかな、元祖擬人化みたいなところがあるところでございましょう。レジェンダリー擬人化でしょ。で、で今さんざんこのいろんなこう擬人化っていうのがこうなんだっけ、獣なんだっけ、獣か、獣語りじゃないな、獣ランドじゃない、なんだっけ、あのあるでしょ、獣ランドじゃなくてなんだ、獣なんとか怒られるなこれ、獣なんとかとか言ってたら、獣ランド、獣パークなんだ、とかあるわけでしょ。だからそのそういったあれでも擬人化してるし、で今怪獣娘、まああとカンコレとかもあるよね。まあいろんなものでこういろんな動物やら、何やらかこう擬人化してるこのご時世で、原点に戻ってキャッツの擬人化を見て、違和感とかいうのはナンセンスにも極まり、ナンセンスにも程がある、極まりない。だいたいさ、まあそのまあね、いろんなこう時代に合わせて擬人化のね、人とその人じゃない、非人、人のこう割合っていうのがこう、バランスは変わってると思うんだけど、でもまあで大元も今もこうそうだ、元のキャッツだとのメイクと若干、違うのは確かだけど、非常にこのだからその中間、昔のもともとのキャッツのメイク と、今のなんか、擬人化の、いろんなね、モビルスーツの擬人化とかもあったよね、なんかねの、ちょうど中間あたりのメイクだと
思えば非常に納得もいくし、というかそもそもそんなところに気にならなかったけどね。で、あのね、ああいう、擬人化というか、猫と、人の間みたいなというか、まあっていうやつ、キャッツをまず映画化するにあたって、そのパターンでやるか、ライオンキングのね、あの実写版ライオンキングのようにこう非常に動物に、動物をリアルな動物に近い、感じ、そっちを突き詰めていくか、だからすんごい完全に猫にしてさ、やるかのどっちかでしょ。でミュージカルである以上さ、踊りとかがこう非常にね、踊りがいい映画なので、まあミュージカルなので、踊りをこう切るわけにはいかない。だからめっちゃ猫だったら 猫に踊らせるにあたってさ、ね、リアルな猫を踊らせるってこう、まあ、ちょっと想像できないというか、多分選択肢はないと思うんだよね。だとしたらもうあの方法しかないじゃん。そこに疑問はないし、でむしろそれで作ってくれてありがとうでしょ。っていうかあれをね、本当実写版のに近いようなあれにしたら、それはそれで絶対文句言うでしょ。みんな絶対 100% 文句言うと思うんで、でだから俺はそれも別に何の疑問も抱かないしと思う、っていう感じなんだけど、どう出す？で、あとはね、ストーリーがなんていうかな、あってないようなものって言ったらおかしいけども、そんなにないと。まずはね、ミュージカルだから、ミュージカルだから、前のそのあれもそうだけど、くるみ割り人形の原作というか、もともとのあれもそうだけど、ミュージカルだから、すんげえ細かいストーリー、まあ、あるよ、だからミュージカルの中でも、なんていうかな、ミュージカルとそのあれの割合とか、歌と、セリフの割合とかね、方向性とかによってすごい、複雑なストーリーとかっていうのももちろんあるけど、キャッツだし、キャッツでミュージカルだから結構そのキャッツの内容的にはね、それぞれの、猫の結構自己紹介的な歌と踊りみたいなものがこう連続してこうあって、まあで、まあそれが結構、終始というかあって、でその中でこうなんていうかな、その、一番の猫を選ばれた、一匹の猫だけが、いわゆる生まれ変わ天井というなんかね、具体的に言うと、このなんかのホテルかなんかの屋上みたいなところに行けて、で生まれ変わることができるという、お話なんで、その一番を決めるような、なんていうかな、まあ、コンテストっぽいやつを やっているという、お話なんだけど、でただもう終始もみんなこう自己紹介的なこ、ことを、歌って踊るというお話で、まあ結構その酷評というか、そのレビューの悪い点とかではストーリー性がこういまいちというお話がちょいちょいあるけど、
まあ前にも言ったけど、だからミュージカルだよミュージカルなので、そんなめちゃめちゃ細かい話をさ、期待するっていうのもそもそもナンセンスだし、そういうミュージカルのあり方っていうか、逆にそのまあそうだね、ナンセンスだし、あとね、なんていうかな、そもそもミュージカルになる前の原作、もともとのこの作品っていうのは、キャッツ、ポッサムおじさんの猫と付き合う方っていう、イギリスの、子供向けの詩集が原作なんですよ。この作品って、そのキャッツっていう、もともとのね、大元の、ミュージカルの、そのさらに元っていうのは。で、その、この詩集っていうのは、まあ要するにそのいろんなこう猫のね、まあ紹介的な歌的なものがこう詩であって、でそこに、歌と踊りをつけた、それを、集めて歌と踊りをつけたのが、ミュージカル版、キャッツ、ブロードウェイでやってるようなねミュージカル版キャッツであると。これが要するにだからもともと詩単位であったものに対して、でそれを集めたものに対して細かいストーリーがどうっていうのもまたこう、そもそもナンセンス、何を言ってんのって話なんですよ。でっていう、まず視点からの、視点のお話が一つと、あとさ、まあその擬人化の猫とか、そうね、もうそうだし、ストーリー、まあ最後その天井というか、天井界、まあそうだ、天井、っていうやつ、具体的にどういうふうなとこに行ってどういうふうな感じに生まれ変わるかっていう、のがこう、細かくないけど、なんだろうな、多分ねそれを酷評するのってね、見方がそもそもまあ、間違ってるという、まあ、間違ってるって言っていいのかな、まあそれはまあ別にそういう見方がしたければ別にいいんですけど、それを、で酷評するんだったら酷評するでも別にいいんですけど、俺は俺で本当にそれは楽しめたから、俺が良ければ別にそこはいいんですけど、他の人に勧めるわけじゃないんだけど、猫だぜあのね、猫を擬人化してすごい複雑なストーリーを、描くやつ、いやそういったものもあるけど、ね、ライオンキングもまあ複雑って言ったらおかしい、変な話だけど、みたいにストーリーを描くっていう手法もあるだろうし、まあね、ガンバの冒険だっけとか、そういったレベルのね、擬人化というか、動物が、なんていうかな、主役の、物語でストーリー、その物語で、結構ストーリーが細かいものとかもありはするけども、結構なんか、猫のねリアルな動きとかね、そういったものにもこだわりのある、ものなので、でしかもまずそのこの元々の詩集、タイトルがだから、もう一度言います、キャッツポッサムおじさんの猫と付き合う方なので、すなわちこっちが猫の側に寄る詩集、寄る作品なわけ なのね。だから一応この、正しい見方としては猫の側の目線によるのが正しい見方なわけね。で、それに対してこう、ストーリーが、深くないとか、言うわけっていう。
猫の側の目線によるのが正しい、これ見方だとして、で、そこにさ、まあ天井に行ったらこうどうなるのか、それは何を意味するのかとか、そういったことを、難しく考えるのもまあナンセンスと思うわけでございますよ、私的には。で、そこまでの至るストーリーとかもね、みんな自分のことをこういろいろ紹介するような歌だけども、なんかまあちょっとしたフックとかはあるけど、ドロッドロの愛憎劇は見たいわけじゃないでございましょう。キャッあの猫たちのドロドロの愛憎劇とか、なんつうの、猫同士のなんか、なんつうの、たぬき合戦ポンポコみたいな、そんなストーリーを見たいわけでもないでしょ。まあそういう手法はあるはあるかもしれないけど、まあ、原作は多分そういうんじゃなくて猫の方に、立ったお話なので、で正しい見方としては、あれはきっとね、猫の世界を覗いて しまった猫が何を話してるのか分かった上で、猫のそのいわゆる、それこそ猫が擬人化して見えるような、なんかこうメガネというか、なんかそういったものを 手に入れて、そこを通して、猫の、世界を覗いた風な見方で見るのが正しいと思うんだよね、俺的には。でそういった見方をすると、ミュージカルはね、本当ね、俺的にはパーフェクトかなと。自分がその猫の、世界の、あれになったように、思いながらこう見ると、非常に楽しめると思いますよ。でプラス、そうだね、なんていうかな、まあ、さっきも言ったけども、おそらくミュージカルっていうのはね、まあ、これから例えば、ミュージカルとか興味ある人はね、先にその映画を見てから本当のキャッツ、多分だから、まあ、劇団四季の僕見たことないけども、見る人だったら 見に行く人でもいいでしょうし、それこそもっとね、なんか、ニューヨークに行きますの、ニューヨークのブロードウェイとかで、ミュージカルを見ますの中で、まあ、多分ね、ストーリー的に分かりやすいものを選ぶ、まあ、英語とか、まあ、ペラペラな人でも多分ミュージカルになったらかと、理解度っていうか、あれはこう変わってくると思うんで、まあブロードウェイに行って、この、今度機会があったらね、キャッツを本場のね、ミュージカルとして見ようかっていう人の予備知識とかにもね、ちょうどいいと思うんだよね。まあ言ってしまえば、僕がこのそれでこう、ストーリーが全然分からなくて寂しい思いというか、しましたんで、その回避のためというかね、その、ならないためにもね、先もってこうそういったストーリーをめっちゃ知った上で、ミュージカルとか見に行くっていう、そのね、勉強、予習的な意味でこう使ってもいいでしょうし、それはねもう完璧だと思いますよ、そういう目的としてもね。まあまあ僕確かにと、その前もってそういったその、ブロードウェイのを見て分かんなかったっていう、分かんなかったからその内容 をこう補完したいっていう人という、立場っていう、ちょっと特殊なあれではあるんだけども、まあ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 俺的には本当そのなんていうかな、ミュージカルの雰囲気、要するにそのメイクも含めてね、
その雰囲気を保ったまま映画化してくれてすっごい良かったと思うし、ありがたかった。立場が違えばまた感想も変わるのかもしれないけど、でもまあ変わんないと思うけどな。もうだからその前提条件でそういったなんつうの、猫を擬人化させて人のようなストーリーを、人間がやるようなストーリーを やってもそれはねなんかちょっと微妙だと思うんで、だったら逆に猫にする意味ないじゃんっていう風な話になるでしょ。だから俺はね、いろんな選択肢の中であのデザイン、あの、擬人化した猫というか、猫の猫をそのままこう擬人化す擬人、猫を、まあ、人として捉えられるメガネみたいなものをかけたような感じで、見たような映画っていう作り方は、まあ、大正解だと思うし、大正解というか多分選択肢的にそれしかないよね。だそれをなんか、まあ、酷評する人の気持ちというのは、まあ、どちらにしても、立場違うし、分からないんだけど、俺はすごい良かったと思う。見方が違うだけだと思うんだけどね。で、なんていうかな、あといろんな、なんだっけ、尺度がこういろいろ違うんだっけ、シーンによってなんかこう、だから背景とかそういった色、あのいろんなやつに対して、まあ、猫のサイズっていうのを表すために若干ね、正式な、あれとは違う、まあだからちょっとね、あの舞台、あのセットとかなんかが、猫サイズというものを表すために、ちょっと、普通の演じてる人よりもの尺度に対して大きめに作られてる。でその、尺度がこうシーンによって違うっていうなんか、ポイントとして上がってたけども、まあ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 そこふんわりでよくね。全部結構抽象的でいいと思うんだよね。だから変な話、なんかだからストーリーも別に抽象的だし、それはそれでそういうものだと思えばいいし、なんかそこもそのなんていうかな、尺度だって別にそのね抽象的でいいと思うんだけど、そのなんだろうな、ほんとね、そんなじゃあ作ってみみたいなところありますよね。そこ変な、あれをじゃあ映画化するとして自分が作る立場になったら多分ね無理だぜ。同じことをするしかないぜ。うん、だから全然ね俺は違和感ないと思うし、違和感っていうか違和感とかそういったレベルの話じゃないんだよね。もともと違和感っていうものはねナンセンスっていうか、そういったね猫目線メガネをかけた、っていうかさ、なんでしょう、まあいいですよ、アメリカとかねイギリスとかのねレビューとかあったらまあまあ別にいいとして、それはまあしょうがないとして、我々日本人としてはもうさまあさっき言ったねなんだ、いろいろ擬人化したものとかいっぱいあるし、カンコレとかもあります、それを受け入れてます。で僕らはさもうあれ見てんじゃん、ちっちゃい頃からドラえもんっていうさいろんな道具を出して、まあその中でねいろんなあるでしょう、この、いろんな動物のそのまあ数あるいろんなこう動物がこう擬人化したりとか喋ったりとかっていろんな、道具のね手法を変えてやってきたドラえもんっていうね作品があります。
その時にはね、サイズはちっちゃくなり、こっち、だからのび太たちがね、こう縮尺をちっちゃな、動物たちに合わせることもあり、時には、その、動物たちの世界に入り込んでいくこともありみたいな、何でもありだね、割とふんわりしたこうドラえもんっていう作品がこうあって、我々日本人はちっちゃい頃からそれを見てるわけですよ。今更それに、そのなんかこう、そのふんわり感にこうガチダメ出しするのってどうだなんかね、俺はまあ一応だから100点満点中だったら 100点なんですけども、でまあ、いろんな人のこの、国評とかあるけど、その中のあれでなんか最初からこう国評目当てでダメ出しのその穴を探しに行ったんじゃないかって思うような見方をしてる人がこうちょっと多すぎて、ちょっとなんか違うなっていうあれはありますけどね。もう一回言います。俺は100点満点中100点でございますね。 100% 楽しめたし、まあそのブロードウェイのねキャッツを見に行ったっていうあれじゃなかったとしても、まあ多分猫目線で見る映画なんだなっていうふうなことに多分、映画っていうか猫目線で見るミュージカル、まあそもそものだから原作の詩集がその、そういった猫と付き合う方だから、こっちが猫側のに寄り添う、作品だと思うんで、全体的にね、それはもう原作もミュージカルも映画も、猫目線の方にこうこっちがこう寄り添う作品だと思うんで、だからこう猫目線、にこう立つストーリーから何からこう猫目線の方にこう、立つっていうのがこう正しい見方だと思うし、そういった見方でも、その、の映画を見たんで、何の、不満もないし、で音楽もね、非常にこうダンスも最高だったので、俺は良かったですという感じで、なんて呼べるのかな、皆さん、まあそうですね、まあ実際に見に行かれる方はそんないろんな酷評とかこうあるかもしれないけども、まあね、見方の参考になればいいかなと思うけど、おすすめするか、俺は進める、まあいろんな酷評があるから進めはしないけどね、別にまあみんなが嫌いでも別にいいよ、俺は大好き別にまあね、参ったあれみたいなもんかな、ドレスコーズみたいなもんかな、まあみんな100人が嫌いでも別に自分だけこれは、まあむしろね、そういった意味で自分のために、作られた映画だと思って楽しんでるから、いいっていうふうに思うだけなんだけどっていう感じの感想でございました。どうでしょうか。まあね、そうだな、まあまあまあ見に行かれる方の参考に本当になればいいかなと思います。としか言えないかなぜひ見に行ってくれとは、まあもうそんなにあれだったら言わないよ、別に別にぜひとは言わないよ、俺もさすがにね。ただそうね、そうやって楽しんで くれる人がいてくれたら、それは非常に幸い、非常に嬉しいんで、でせっかく見に行った作品に対してね、なんかこう当然悪く思わない方がいいと思うし、そのなんかこう見てる側もね、わざわざそういったなんか
つまんながりたいって見に行くわけじゃないと思うから、あの楽しみ、俺は楽しんだし楽しんだポイントっていうのはこうあるんで、そういったものを、一応参考になればなというふうな感じで、お話させていただきました。いかがでしょうか。ではまあ、今回、このくらいさせていただきましょうか。また次回お会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。ヒーローでした。バイバイ。